まあ普通にどっかある人だったらまあこここっちやろう。写真だった。今日は小野原キャンプ場に来ました。さあ、ねえ、ハエがいっぱいだね。ねえ、ほらん。ねえ。そうとこに何もないけど。うん。珍しいね、みーちゃんがこんなに生えるの。ついたよ。ちょっと続きやってくるわ。もういい？あ、いいです。こっち来たから注文。いただきます。乾杯。おーいこっち見て。
いいよ。